ただいまよりセガサミーフェニックス大吾博選手の入団会見を始めさせていただきます。司会進行を務めさせていただきます最高予選日本プロ麻雀協会河野直哉です。本日は一日よろしくお願いいたします。まずはフェニックスに新戦力として加入する大吾博選手より、 M リーグファン、フェニックスサポーター、そしてメディアの皆様に向けご挨拶をお願いいたします。はい、来季より、セガサミ、まだ起立していただいて起立していい、はい、はい、言ってないですけど、立っていただいて、はい、はい、はい、ですね、何でしたっけ、ご挨拶です。ご挨拶、はい、はい、来季より、セガサミーフェニックスに、入団することになりました、最高位戦日本プロ麻雀協会の、大吾博です。よろしくお願いします。はい、大吾選手ありがとうございます。僕がご着席って言ったらご着席ください、はい、どうぞご着席くださいそして次期よりセガサミーフェニックス新監督に就任されました近藤誠一監督からも一言お願いいたします。皆さんこんにちは、近藤誠一です、この度セガサミーフェニックスの監督を拝命いたしました、皆さんどうぞ今後ともよろしくお願い申し上げます。はい、私も司会という立場でいさせていただきますが、近藤新監督にはご起立くださいとはとても言えなかったので座ったままやらせていただきました。はい、そして続きましてですね、ここからは近藤新監督から大吾博選手へユニフォームの贈呈式を行いたいと思います。今ユニフォームが大吾選手へ受け渡されましたここもシャッターチャンスです。それではですね、大吾選手、もし大丈夫そうであれば来ていただいて、ありがとうございます、話が早い、あとは入るかが問題ですね入らなかったら俺が切ればいい、ね、僕が切ります。はい、なるほどね、はいはい、僕は入りそうなんで、はい、いや、はいじゃないです、まだ終わってないですはい、今入りました、入ったよかったよかった。さあ大吾さん、今ね皆さん見ていただいてるんで、ポーズだったり可愛い顔だったり、セガサミーフェニックスポーズだけはまだなんで、はい可愛い可愛い可愛いじゃん、よろしければ後ろの方も見せていただければとこれは何のポーズ、これ山のポーズだと思います、山のポーズ、はい、山のポーズだと思います、はい、はい、ありがとうございます。皆さんスクショタイム取れましたし、後でまた取りたいなと思ったら僕も今かなっていう時に立たせますんで、はい、やっていきたいと思います。ありがとうございます。さあ、それではですね、ここからは質問タイムとさせていただきます、私から大吾博選手そして近藤新監督へ質問をさせていただきます。まずはですね、大吾博選手への質問が届いてますので、そちら読み上げたいと思います。まずですね、ドラフトで指名された瞬間、その時のお気持ちを教えてくださいという質問が来てますが、大吾さんよろしくお願いします。はい、そうですね、結構いろんな感情がバッてきたんですけど、一番多分大きかったのはほっとしましたね、なんか、はい、ここ数年その M リーグにこう行けるといいですねみたいな声をすごく頂戴していまして、はい、でなかなか行けないことが続いてたんで、はい、これでようやくこうなんていうか皆さんにあの場で見ていただけるっていうことが、嬉しくほっとしたみたいな感じでしたかね、はい、実際この名前が出た瞬間っていうのは、はい、喜びよりもほっとしたっていうのがやっぱ一番だったんですね。そうですね、はい、なんかそんな感じです、ちょっとねうるうるっときました。でもそうでしたよね、はい、なんかあそこにね字が出ると、なんかこう感極まりますね、やっぱちょっと、はい、ありがとうございます、はい、さあ続きましてはですね、セガサミーフェニックスの印象はいかがでしょうか。印象、はい、そうですね、いろんな印象があるんですけど、僕個人の印象としては本
当にここ数ヶ月の間ですね、こういろんな人にセガサミーに入ってくださいみたいなこと言われたんですよ、ぜひ来てくださいみたいな、行けるもんだったら行きたいのになってずっと思ってたんですけど、はい、今までそういうのなかったんですよね、はいはい、なんでなんて言うんですかね、すごくファンの方が多いイメージがありますね。あ、サポーターの方も結構いらっしゃってるってことですよね、はい、そうですね。でチーム自体は結構僕の印象だとアットホームな印象ですね。あ、確かに、はい、アイボさんはアットホームなイメージあんまないですけど大丈夫そうですか？あるだろう。はい、大丈夫だと思います。そうですね、アットホームといえばダイゴっていう感じ、ね、そうですね、はい、まあそうですね、僕といえばアットホームぐらいな感じなんで、はい、大丈夫だと思います。ハッシュタグダイゴアットホームになった可能性あるんで、はい、はいはい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。続きましてですね、セガサミフィニックスを応援するサポーターの皆さんへご挨拶、そしてメッセージをお願いいただけますでしょうかと。はい、そうですね、ですね、まあ、いくつかあるんですけども、個人的にはそのなんていうんですかね、結構こう麻雀が変わってるってよく言われるんですよ、はい、僕は全然変わってると思ってないんですけど、はい、変わってます、はい、変わってます、はい、なんでこうなんていうんですかね、なんかこういろいろ面白いことやるなっていう感じで、ちょっと刺激をね、皆さんに感じていただけたらなっていうのもありますし、なんでこの人こんなことしたんだろうなっていうのをちょっと考えるきっかけみたいのになれたら嬉しいなと、はい、思ってます。あとはやっぱりですね、こうチームに入ったのでこう優勝をやっぱ目指して戦って、はい、最後はですね、近藤誠一監督をもう僕と河野直哉とですね、はい、で、まあ、胴上げして、はいはい、皆さんにこう喜んで一緒にね喜べたら最高だなと思ってますんで、はいはい、ぜひ応援していただけたらなと思います。はい、なんと、僕も入るという奇跡が起きましたけども、ね、はい、女性陣だとちょっとね、女性陣だとちょっとね、はい、難しいかなと思ったんで精一杯サポートさせていただきます、はいはい、ありがとうございます、はい、はい、続きましてですね、それでは近藤新監督にもお話伺いたいと思います、はい、まずはですね、ドラフト当日のお気持ちをいかがでしたかと。当日ですか、はい、いや、ずいぶん緊張しましたね、はい、ドキドキしてましたよ。実際あの誠一さんがね入ってきた時って、はい、あんまり緊張してる感じは見られなくてかっこいいなっていう感じですよね。いやいや、まあ、かっこいいのはいつもかっこいいんですけど、まあ、そうですよね、はいはい、そこだけはそうなんですよねいやいや、よくね緊張してる風には見えないっていう風に言われますけど、はい、だいたいいつも緊張してるんです。あ、はい、そうなんですね。多分緊張してないように見せかけるのがうまいだけかなっていう感じですかね。緊張なされたってことですね、はい、緊張してますよ。実際大吾ヒロシ、うん、もう入力することは近藤監督の中で決まってましたよね。そうですね、はい、結構画数多いんで難しかったかなともし間違えたらみたいな、そんな不安とかってあったんですか？ありました、ありました。そうですよね、はい、手書きなんですか？いやいやいや、タイピングじゃ間違えないです、はい、いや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 、ね、普段からやってる人はそうかもしれないけど、もはやパソコンから離れて10年以上経つんで、うん、だから直前になって、ね、最近は便利になりましたね、ネットでね、はい、キーボードって打つと出てくるんですよ実際の絵が。そうなんですね。あれを見て、大悟練習もなされたとしましたよ。よくそれ聞きたかったですよ皆さん多分なんと打ち込むのに練習をしてドラフト当日に向かったというね、うん、裏橋もお聞かせいただいてありがとうございます。そしてですね、大悟選手を指名した理由を改めて教えていただければと。言ってないやつを、うん、もうほとんど言ってたと思うんで、言ってない、新たに言ってないやつを。何言ってないやつ。いや、もうだってほら指名してる皆さん聞いてる方も結構いらっしゃるんですけど、ね、そんなね、絞ってもね、いろんなものが出てくるわけじゃないんで大丈夫です、先生さん、いけますいけます、まあ、一言だと思って適当なこと言ってるよねいけます。ね、言ってないやつでしょ。ね、多分ね、歌がうまいそうなんですよ、はい、一瞬ね、行かせていただくことあるんですよ。絞り出したら変なやつが出てきちゃった、はい、ありがとうございます、絞っていただいて、どうしてくれんの、改めて本当の理由を教えて、はいはい、教えていただければ。まあまあね、なんていうかこう、まずやっぱ風貌も、うん、大事だと思うんですよ。なんとなくほんわかした感じもあり、こう安心感があるじゃないですか、ね、ありますね、はい、そこがまず一つ、
ね、あとはまあね、あの実績とか実力とかはね、まあまあ当然なんですけども、うん、内容がねやっぱりちょっと面白い、ね、うん、独特感がある、そこがやっぱり一番、うん、いいなと思っていたところですかね。さっきね、大吾選手自身が、はい、よくちょっと変わってるって言われるって、ね、本人はそう思ってないって、はい、だけど皆さんにそう言っていただけるんで、まあ、それの期待に応えたいみたいな話でしたけど、あんまりね考えて、変わったことをやろうとしない方がいいと思います。普通に打ったらそれが変わっているんで変に寄せようとするとなんかおかしなことになると思うんで、うん、ぜひぜひ普通に打っていただければ、旗から見るとどう見ても普通じゃないんで、はい、それが一番だと思います。あれですね、近藤誠一選手だった、ね、時もありますよね、フェニックスで、はいはい、近藤選手も皆さん変わってるなと思ってた人いたと思いますからね。だから系譜を本当に受け継いでる感じですね。まあまあ一応ね、表面的には、はい、同系かもしれません。独特な選択ってのですもんね。こっちはね違うんですよ。こっちはね確信犯なんで自分は変わってるぞという確信はあるってことですね、はいはいはい、変わってるように打った結果こうなってるん で大吾さんは普通に打つと変わってるんですめちゃくちゃ面白いじゃないですか。そういったところで、まあ、うん、この新監督のお眼鏡にかなう選手だったっていうことなんですね。うんうん、そうですね。元々チームとしては、うん、まあ、自由な雰囲気とか、それから打ち筋もなんていうのかな、まあ、平たく言うとどちらかというと王道っていうよりはちょっと特徴の色濃い選手ばかりだと思うんですよ。うん、でそこにやっぱり新しい人も、そういう人に入ってほしかったという気持ちは強かったですね。うん、すごくわかりやすく、そしてなんか指名した理由が納得できるね、理由をいただいてありがとうございます。僕の無茶ぶりに本当すいませんでした歌の話はどっから出てきたんだろう絞り出しましたねそして最後にですね、大吾選手に求める役割はという質問も届いております。あ、求める、はい、役割、まだ終わってないって言ってたまだ終わりましたみたいな出てましたけど終わってないんですみません、完全に終わった気分でした。まだ全然質問あるんで、はい、そうなんですね、はい、役割はやっぱりこう、まあ、お父さんっていう風に呼ばれることもあって、ね、でそのお父さんが、いつも家にはいられなくなる、ね、うん、まあ、そういう家庭になるわけですよ、ね、できればこう優しいね、親戚のおじさんになっていただきたい。それ前回も僕もちょっと小耳にも挟んだんですけど、はい、お兄ちゃんじゃダメですか。お兄ちゃんには見えないでしょ。見えないですね、はい、親戚のおじさんぐらいの位置に、うん、久しぶりに会ってちょっと話すぐらいな感じでいいってことです ね。そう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 。なんなら次男ぐらいかな。次男誰が長男。なんでだよ大吾さん全然忘れてるんですけど僕と近藤さんはピンマイクなんですよ。大吾さんはユニフォーム着るんで今日ピンマイクじゃないからハンドマイク見えてますよね。よく持たないで喋りましたね、はい、次から喋るときは必ずハンドマイクを持ってなかったらもうすぐ言いますから、もうずっと持ってていただいて、はい、いっぱい喋るんで、というね、求める役割もあるということなんで、はい、大吾さんもぜひそれをね、親戚のおじさん風に頑張っていただければと思います。わかりました。それではですね、私からの質問としてはこちらで最後となります。大吾選手、近藤新監督、お二人にお伺いします。来シーズンへの意気込みを教えてください。まずは近藤新監督、お願いします。はい、まあ、これまでセガサミーフェニックスは、準優勝が2回ありましたけれどもね、後の3年間は、なかなか厳しい、結果でした。さすがにそろそろ優勝したいと、思っています。まあ、最初に、2人で、ね、大吾選手とこの直江さんで胴上げしてくれるという話がありましたけれども、まあ、それはちょっと不安しかないんですけど、まあ、それはともかく、やっぱり、優勝をしたいと思っています。はい、ありがとうございます。そして大吾選手、お願いいたします。はい、ですね、まあ、僕も近藤監督と一緒な
一緒になるんですけども、僕結構負けず嫌いで麻雀に関してだけは、はい、でそれはあのチーム戦になったとしても一緒だと思うんですよね。やっぱり負けたくはないですし優勝したいと思ってるので、はい、今季は何としてでも優勝をして、ファンの方と一緒に、喜んでいただけたらなと思ってます。はい、お二人とも力強いお言葉ありがとうございます。それではこちらまでは私からの質問とさせていただきましたので、続きましてはですね、質問さらに続けさせていただきたいんですが、ここからはツイッターで寄せられた一般の方からの質問となります。たくさんいっぱい今回ですねこの台本があるんですけども、質問内容はお二人には一切明かしてません。作られた言葉で喋ってもらうのは良くないということでですね、僕は一つも台本を見せなかったんですけども、道中ですね、僕がちょっと目を離している時に、DAIGO さんもそして近藤新監督もすぐ台本を見ようとしてたんで、すぐシャットダウンしてますので、ここからさっさっと来ますよ。はい、はい、というわけでですね、まず質問させていただきます。こちらは DAIGO さんにですかね、はい、自分自身の麻雀の最大の強み、注目してほしいポイントを教えてください。最大の強み、はい、そうですね、僕は他の人と違って麻雀ってほとんど上がれないゲームだと思ってるんですよ、うん、なんで上がれない、そのまあ大体ね7割8割上がれないんですけど、その上がれない時にどうするかっていうのを結構考えて、いろいろやるようになってるんですよね。なんでそこが他の人と比べて強みかなと思ってます。はい、そう、大門さんがやってるところっていうのは今後思考とかも随時話していただけるっていうことなんですか。はい、そうですね、はい、なかなか拾えないところもあると思うので、はい、そういった思考も込みで、そうですね、うん、はい、分かりづらいこととかも結構あると思うんで、本当に何でも聞いていただけたら嬉しいなと思ってます。はい、はい、ありがとうございます。まあここはまだ全然真面目なんで、なんかいけるなと思ってますよね。はい、全然なんで全然、はい、全然、はい、ました。続きましてですね、監督含むチームメイトの印象をお聞かせくださいっていうふうに優しく書いていただいてるんですけども、はい、まあ一人一人ですね、はい、印象を述べていただければいいかなと思います。まずは近藤新監督の印象をお願いいたします。はい、そうです、印象、僕は見てますよ、はい、見てます、めちゃめちゃ見てます、めちゃめちゃ見てますよ。でも真面目な話なんですけど、真面目な、真面目な、はい、僕ね本当に冗談抜きで麻雀プロで唯一尊敬してる人なんですよ。これ本当に、はい、これはですね、本当なんですよ。僕はよく聞いてるんで、はい、もうこれ本当に2年前ぐらいからなんですけど、なんで照れてるんですか誠一さんが。いやちょっとなんで照れちゃってるんですか。予想外のコメントが来たんで。そうなんですよ、まあ、麻雀もやっぱりね一緒にタイトル戦とかこう長年戦ってきて、なんていうんですかね、麻雀の部分ももちろんそうですし、所属するやっぱ最高位戦の団体の中でこう、まあ、男性プロの中でもう図抜けで人気があるんですよね。はい、なので、まあ、麻雀プロとしてのあるべき姿だとも思ってるし、まあ、いろんな面から尊敬してます。はい、ありがとうございます。はい、ここまではいけるなと思ったんですよ。簡単です、はい、簡単です。じゃあ魚谷選手の印象をお願いいたします。はい、そうですね、魚谷さんはこれあんまり話したことないんで印象なんですけど、麻雀見てる限り結構麻雀のことを考えるのが好きなタイプに見えるんですよね。うん、はい、なので麻雀好きなんだなっていう印象ですね。その麻雀の話を一緒にしてみたいです。はい、はい、いいです、その選手と何を話したいとか、そういうのを言っていただくのも、はい、いいです、いいです、はい。いいですね、はい。じゃあ続きまして茅森選手に行きたいんですけど、同じ団体なんで茅森さんは最後ということで、はいはい、東條選手の印象だったり、これ話したいなみたいな、なんかあれば。東條さんの印象、東條さんに至って僕お話ししたこともお会いしたことも多分ないんですよ。まあ、これからに、はい、なるんですけど、印象はですね、やっぱり M リーグ見てての印象になっちゃうんですけど、どうしても、うん、これ初年度相当最初の方緊張されてたと思うんですけど、入団した時ってことですね。あ、そうで、はい、まあ、入団してその試合が始まって最初の数試合ってすごい緊張してるなって思ってたんですけど、こう振る舞い方とかその後のなんていうんですかね、うん、まあ、うまく言えないけど元気の出し方というか、うん、
っていうのを見てて、まあなんかいい人というか明るい人なんだろうなっていう、そういう印象ですね、うん、はい。本当にあの誠一さんも多分あの分かってると思うんですけども、太陽みたいな方ですよね、うん、チームの中にいるのが。なるほど、うん、っていうのがあの僕の印象です。なんで僕の印象を言ったのか分かんないですけどつい言いたくなっちゃって、はい、すみません。いやいや、でもその通りだと思います。本当にあの、はい、一人本当に明るくなるなっていう印象がある選手です、ね、なんかその緊張してる感じをあんまり出さないで、うん、こう明るく振る舞ってる姿っていう印象なんですよね、うん、あ、そうそうそう、はい。なんかね、そういうところをあの自分でコントロールするのが多分上手なんだ、うん、あ、そうなんですね、うん、はい。そしたらね、いっぱいね話して、うん、大吾さんの気持ちも明るくなれたらいいですよね。そうですね、うん、はい。それではですね、最後、はい、茅森沙也加選手の印象をお願いします。茅森さんはどっちかっていうと東條さんとちょっと違って、うん、やっぱりね、あの茅森さんもあんまお話ししたことないんですけど、クールな印象というか、うん、はい、物静かな印象ですね。闘志を内に秘めるタイプみたいな、そんな印象がありますね、はい。終わりえでここから僕の印象も言っておきますね、はい。茅森さんとですね、大吾さんはね、僕は似てると思います、うん、2人とも話しかけたらすごい話してくれるけど、自分から話しかけるタイプではあまりないのかなと思うので、うん、ぜひね、あの楽屋とかでどちらが先に話しかけてるのかっていうところにも注目してみていただければなと、はい、あの僕のね、あの本当に出てくるなんておこがましかったですけ どそれだけ伝えておければいいかなと思いますので、はいはい、じゃあちょっとその勝負をしますね、はい、勝負とかじゃないから、はいはい、そこを楽しんでいただければいいかなと。それは先に話しかけたら負けってこと？じゃあもう喋んないじゃん、そしたら勝ちですかね、先に話しかけた方が勝ち、はい、なるほど。それだけ頑張ってるってことなんで、お互い勝ちですね。あれですよ、おはようとお疲れ様は入んないんです。はい、それは入んない、はい、ですね、それはもう当たり前なんで、はい、はい、ありがとうございます。さあ、どんどんいきます。対戦したいみたい、対戦してみたい相手、また M リーガーの中でこの人にだけは負けたくないというライバルみたいな選手はいらっしゃいますかと、はい、質問届いてます。ですね、まず対戦したい相手っていうのは、やっぱりその M リーグスタジオのあの空間ってちょっと独特じゃないですか、すごい広い中で。すみません、僕は分かんないんですけど、はい、まあ、まさかこっちに振られて打ってないのに、まあ、あちらに行っていただけると、はい、はい、なんで、そうですね、まあ、対戦してみたいっていう意味では、普段どっちかっていうと、一緒に勉強会とかやってる、そうですね、園田さんとか、まあ、中林さんとか松ヶ瀬さんとか、あそこら辺の人とあの空間で打つっていうのは、なんかちょっと、まあ、なんて言うんだろうな、まあ、なんか感慨深いというか、まあ、ちょっと対戦してみたいなと思いますね、うん。ま、ちなみにライバルみたいな選手っているんですか、大吾さんは。ライバルの意味がちょっと、まあ、対戦したいっていうのはそっちで、はい、負けたくないとかになるとまた全く別で、あ、はいはい、負けたくないのはもう確実に2人いるんですけど、はい、まず1人はやっぱ鈴木大輔さんですね。あ、僕はまあ、大きいところって結構負けてるんで、はい、はい、まあ、やっぱね、負けて悔しいままっていうのはやっぱ嫌なので、借りを返さなきゃなと思ってますし、あとですね、まあ、これも今季入る人なんですけど、渡辺太さんにも負けたくないですね。陳加入のお二人っていうことですね、はい。渡辺太さんは、まあ、なんていうんですかね、まあ、ネットマージャンでね、大変実績がある人で、まあ、一緒にその最高位戦に入ってから一緒にマージャンを何回かやったんですけど、なんて言うんだろうな、まあ、今後もっと強くなっていくだろうなという印象を持ったので、勝てるうちに勝っときたいなと思います、はい。今はまだ自分のが上だと。まあ、そういうことですね、はい、本当にうちに闘志を秘めるタイプ、茅森さんと一緒ですね、はいはい、ありがとうございます。続きまして、すごくね、興味深いお話が来てます。近藤監督と M リーグの舞台で戦ってみたかったというお気持ちはありますか？あ、あります、もちろん、はい。まあ、M リーグの舞台でっていうのはもちろんね、戦えるんだったら戦いたかったんですけども、そのあそこの舞台で戦ってみたかったですね。まあ、先日行われた M トーナメントで可能性あったんですけど、うん、はい、ボロボロに負けてしまいましてそれは叶わなかったんですけど、はい、まあ、戦ってみたいっていうことはもちろん思ってますっていうか思ってましたね、まあ、憧れてたんで、憧れてたというか、まあ、尊敬してたんだよね、
はい、尊敬してるって言ってますよ。先生、尊敬してるって言ってました。なんだって今後ですね、はい、こういう寸劇がもしかしたら楽屋で起こるかもしれません。 そうですね、はい、そちらの対応はいかがでしょうか。そうですね、まあ慣れですかね。はい、だとしたら今は全く慣れてなかったですね。僕たち3秒でいけるんで、これがね。なるほど。はい、はい、まあそれはおいおい、はい、はい、全力でやっていただきたいのですが、自信はありますかっていう質問もね、今のも来てるんで。そうですね、はい、全力でやるのは全然できると思います。ただなんていうんですかね、脊髄反射というか、まあ、それはちょっと慣れが必要かなと。あのピッていくってことですね。あ、そう、ルールとかありますからね、寸劇の。はい、誰がどうなったら始まるとか。あ、いいんです、そういうのは。真面目すぎて、はい、難しいこと考えない。そんな難しいこと考えないといいんですよ。今のなんだってぐらいがもうちょうどいいんですから、本当に。もう慣れですね。慣れ。ありがとうございます。はい、さあ続きまして、これは最後でもいいのかなと思うんですけども、まあ、最後にもう一回やっていただきます。フェニックスポーズの練習をされているとのことなのですが、はい、フェニックスポーズの練習の成果を見せてください。そして近藤監督、ジャッジをお願いいたしますと。ちょっと来てますので、よろしければちょっと近藤監督にだけでいいです。まだ最後にはこの本番にやるんで、今は皆さん横で見れてるだけだと思って。ね、はい、それはそれでどうなるの。最後に必ず、あ、いいよってなるかもしれないんで。い、確かにジャッジする役かもしれないけど、はい、体のほとんどが何を見せられてるんだろうっていう気分。いや、大丈夫です。いい笑顔すると思います。何卒見ていただければと思います。もしよかったら、何なら後ろ向きでもいいぐらいですから、生産向け、あ、これなら次いけるみたいな感じでもいいんですから。あ、なるほど、はい、この後皆さん必ず、はい、最後、はい、フェニックスポーズっていうのを、DAIGO さんここまで練習しましたよと、はい、ただ近藤新監督から今はまだお披露目できないというジャッジが下されたら、今日はちょっと出せないかなと思います。あ、なるほど、はい、練習してるってね、おっしゃってたんで。自宅で鏡の前で、でも本当にやってますよ。これ本当に。でまだ練習してるっていうのも2日ぐらいですけどね。まあそうですね。はい、やってます本当に。じゃあちょっとジャッジを。はい、わかりました。はい、じゃあこっち向き。はい、そっち向きで大丈夫。セサの。なんだろうな。丸か×かで全然大丈夫です。はい。なんだろうこの感じ。え、後でやりますか。大丈夫。もうそのやってていただいても。後で必ずやりますから。はい、僕がじゃあセガサミー言いましょうか。はい、いきますよ。セガサミー。え、僕セガサミーって言ったらフェニックスって言うんですよ。はい、言うんです。本来は自分で言うんですけど、セガサミーの僕がやりますんで。あ、フェニックスまで言うってことですね。うん、はい、言います今。はいはい、いきます。セガサミー。普通の顔で。いやいや、普通の顔、本当に。いや、新監督のジャッジなんだよ。はい、そのジャッジに普通の顔なんて言っちゃダメですよ、本当。いきます。はい、いきます。セガサミー。フェニックス。これ言いながら無理だろ。でもできてる。ジャッジ？ジャッジ？はい。ダメ。ダメです。まだダメです。はい、というわけでですね、今日はちょっとね、まだお披露目できないかもしれないんですけど、まだ何がダメかってやっぱ恥ずかしさが出てますもんね。そうね、そうですね。うん、これこうするのって恥ずかしいです。うん、はい。すごい、今見ました。はい、皆さんあちらの方からマイク持てと。マイクしゃ、そうね、確かに。はい、ちなみにもしよろしければ、はい、お手本見せれますけど、僕の。お、じゃあお願いします。はい、はい、じゃあもうそちらに行きましょうか。はい、それを画面で見てていただければ。行きます。画面で見るの。はい、はい、セガサミフェニックス見ましたか。は。はあ、すごい、うん、確かに勢いある、ね、もうちょっと拍手してもらっていいですか。そちら側もなんかすごい勢いあったんで。勢いある。はい、はい、遅いよ遅い。はい、まあ、こんな感じでね、やっていただければいいのかなと思います。はい、さあ続きましてですね、ファンからはですね、何と呼ばれたいですかと。これはファンの皆様から、サポーターの皆さんが
はい、まあ、せいちゃんとかさやねとか、はい、あのりおちゃん、ゆうみんとかいろいろとね、あのあだ名もあると思うんですけども、はい、大悟さんってちょっと硬いんじゃないかなと、うんうん、皆さんも多分あると思うんですけど、はい、はい、そうですね、かやむりさんがあれなんですよ、大ちゃんって呼ぶっていう風に言っていただいたんで、はい、まあまあ皆さんにもじゃあ大ちゃんと呼んでいただけると、はい、嬉しいかなと思います。はい、あのお会いした時に、はい、おい大ちゃんとか言われても全然、あ、そうですそうですそうです、おーってなるんですこっちも久しぶりってなるじゃないですか。あのそんな感じで、この新監督大ちゃんってお呼びするんですかこれから。いやだから周りの人はもしかしたらいいのかもしれないけど、はい、自分がねなんかだいぶ違和感が大ちゃん、違和感あります、大ちゃん、はい、大ちゃんあのね、あと鈴木大輔さんも大ちゃんでしょ。確かに大ちゃんか、じゃあかぶっちゃいます、かぶっちゃうか、じゃあまた新しいのちょっと作ってみます。あ、でも先に、はい、大ちゃん大ちゃんって言っちゃえば、あ、そうですね、もう大輔さんが使えなくなっちゃうから、はいはい、なるかもしれない、それがいいかもしれない、はい、そう、その作戦でいきましょうか。あ、じゃあ、今後は大悟浩司選手は大ちゃんとお呼びいただければ、はい、本当皆さんもあ大ちゃん大ちゃんってなるかもしれないです。もう、はい、ね、SNS 上でも大ちゃん頑張れっていう風に出ると思いますからそうですね、はい、そちらで自分のことだなと、トレンドにね大ちゃんって出てきたりしてね、トレンド大ちゃん、いい、羨ましいな、いい、ね、本当にはい、ということで、はい、大ちゃんと呼んでいただければと思います、はい、よろしくお願いします。はい、続きましてどんどんいきます、はい、試合前の勝負飯はありますか。あー、うーん、これないんですよね。皆さん結構前日お肉食べる方多いんですよ、はい、麻雀プロって。で、僕前日逆にあんまりお肉食べたくないんですよね、胃がもたれそうになるんで。うん、まあだからお肉以外の何かぐらいですね、本当に。はい、今後はこういったね、はい、いろんな質問も来ると思うんで、随時ちゃんとないっていう答えだけはないように僕の方も対応していただきますので、はい、ご了承ください。しょうがない、しょうがないじゃない。はい、いろんな質問来ると思うので、はいはい、続きましてですね、腕の毛の脱毛にの理由を教えてくださいと。はい、これ結構皆さんね、はい、あれ剃ったんじゃないかみたいなのいっぱい来てたと思うんですよ。来ましたね、はいはい、ついについに、はい、はい、あれはですね、まあ M トーナメントに出ることになって、でそれのユニフォームが、まあ、そもそも半袖なんですよ。で、まあこれを機会にじゃあ剃ろうかなと思って剃ったんですよ、とりあえず、はい、そしたらうちの奥さんが脱毛の機会あるよって言って、でその自宅用の脱毛の機械で今やってますね。ということはもうつるんつるんにこれからずっとなっていくっていうことですか。まあ、今後徐々に、はい、なっていくと思います。今ちょっとカメラが寄ると思うんですけどちょっと見させていただいてもという。はい、別に大丈夫ですよ。あ、じゃあちょっと腕の方見させていただいて、はい、どうすればいい。いや、出せばいいんですよ、出していただいてもそっちに。あ、ほんと、はい、ほんとだ、きれいきれい、こんな感じです。うん、つるんつるん。まあ、そうですね、やってる途中なんでね、まだあれですけど、そうですね、入団会見ですもんね、はい、入団会見で腕を見せることはあんまりなかったなと思うんでまあ、新しい新鮮なとこを見せていただいて、はい、あとですね、腕毛がある時の大悟さんを知らない人たちもいるんでまあ何を見せられてるんだって方もいらっしゃると思うんですけども、もしよろしければ対局のね、前の対局とかでは腕毛がある時もあるので、そちらも見ていただければと思います。はい、ありがとうございます、大悟さん、ありがとうございます。さあ、これね、すごくもう今大事な質問なんですけど、次はですね、開幕戦、はい、出てみたいですかと。あ、これ僕にですよ。また近藤監督、開幕戦は決まっていますかという質問も届いてるんで、まずは大悟さんの方から開幕戦出てみたいですかという質問が来てますね。あ、難しいですね。なんか気持ちは出てみたいですけど、緊張しそうだなって今ふと思ったんで、まあどうだろうな。でもまあ出てみたいですかね、やっぱ、ね、近藤監督にアピール、僕は開幕出たいです、はい、あるいはいや、ちょっと緊張するんで2番目3番目がいいですとかのお話はね、今後していくかもしれないんで、うん、出てみたいかどうかで言うと、やっぱり出てみたい、まあ、出てみたいですね、はい。
ちなみにもちろん名前はね全然言わなくても全然大丈夫なんですが、近藤監督、開幕戦の選手っていうのはもう、はい、頭の中では決まってたりするんですか？決まってないです。あ、決まってないです。決まってないです。この今後のオーダーとかっていうのも、まあ、近藤監督の中で、まあ、どうやってやっていこうかなとかっていうのを結構考えてたりっていうのは今の段階ではまだしてないっていうことが多いんでしょうか？まあそうですね、基本的には、節目は、まあ、この人、ここはこの人っていうのは考えますけども、自分の中の理想としては、可能であればなるべくまんべんなく当たっといてほしいんですよ、うん、誰かを誰かに当てるとかじゃなくて、うんうん、ということは違うチームの、ライバルチームとかの選手がこの人出てきそうだなっていう時に随時、まあ、考えて変えていくっていうふうにもやっていこうかなっていうことなんですかね。まあまあでもね、実際には難しいんですけどね、うん、こっちも4人いるし、はい、相手も4人いるし、ね、4人のうち誰が来るかわからないわけで、はい、フェニックスは、まあ、僕も見させていただいてたんですけど、どちらかというと連投を結構するチームだったのかなと、連投も結構多かったチームなのかなと思うんですが、その中で近藤監督の中では、まあ、連投もさせてもいいしとかもまたいろいろ考えてたりしますか？まあ、そうですね、連投って、まあ、結構個人差があって、はい、やりたいっていう人もいれば、まあ、逆の人もいて、やりたい人は連投してもらった方がいいかなと思いますけどね、まあ、自分がそうだったんで、はいはい、実際この大吾さんがもし、うん、1回戦やって、あ、次も出たいですっていうので変えていくっていうのも、まあ、考えの中の一つにはありますけど、どちらかというと、事前に決まってた方がいいんじゃないかなと思って。そうなんですね、はい、1試合目がどうだったからじゃあ2試合目っていうよりは、まあ、もちろんそういうのが好きな人もいるとは思うんですけど、うん、まあ、個人的にはどっちかっていうとその決まってる方が好きなので、うん、まあね、チームの選手がどう思ってるかが、まあ、最重要だとは思ってますけど。なるほど、ありがとうございます。大吾さんの方も開幕戦にもし出てみたいということなんで、近藤新監督の采配にも皆さん期待していただければと思います。はい、ありがとうございます。さあ続きましてですね、麻雀プロフェッサーというキャッチフレーズが聞き慣れないのですが、はい、理由を教えてくださいと。聞き慣れないですね。はい、理由を教えてください。あ、はい、あるいはですよ、キャッチフレーズを皆さんに考えてもらうっていう手もあります。あ、そうですね、はい、まあ、理由、そのなんで麻雀プロフェッサーってしたかっていうと、まあ、うちのというか、まあ、HQ っていうね、麻雀のレッスンやってるんですけど、はい、そこの生徒さんたちが考えてくれたニックネームですね。そうなんですね、はい。まあ、なんかなんていうんですかね、まあ、先切り銃なんてなんか変じゃないって言われてで、まあ、みんな、まあ、考えてくれたニックネームっていう、まあ、そんな感じですね、由来は。なので今後 M リーグの中では麻雀プロフェッサーのまま、まあ、行こうかなっていうふうに大ちゃんの中では、あ、大吾さんの中では決まってると今わざと間違えたでしょいやいや、そんなはい、まあ、そうですね、僕の中ではそうですね、まあ、せっかく考えていただいたものですし、まあ、気に入ってはいますけど、うん、はい、という生徒さんが考えていただいた、まあ、麻雀職人みたいな感じなんですかね、はい、麻雀に、ね、はい、やっていくっていう、はい、麻雀のことしか言わねえなっていう、そんな感じなんでしょうね多分そう、頼もしいですね。はい、はいはい、ありがとうございます。続きましてですね、相撲上がり時に近藤監督が勝負どころで使用していたかの声は引き継ぐ予定でしょうかあれは無理っすね、引き継げないです。引き継げない、はい、あれはね、僕どっちかというとあれ食らう側だったんで、はい、嫌な印象があるんです。本当にね、嫌な時に出るんですよあれ。これ言ってほしくないなっていう時に出るんですよね。実際これはですね、僕はお話しさせていただいてたんですけど、しょっちゅう言いますねこれは出てこなくていい時に、本当に一安心に1回ぐらいか出てくんだよなって言ってました、文句で。そう、大事な、例えばなんかそのリーグ戦とかだとあんま出てこないんですけど、はい、決定戦とかそのタイトル戦の決勝とかになると出るんですよね、よく出てほしくないところで。あんまり出る出るってさよく言ってるみたいに聞こえるけど発声はしてないからね。いやいや、今発声をしてないやつの話をね、まあ、皆さんかっていう
言うじゃないですか、はい、でもあれかっていうかなんか空気がやたら抜けるみたいな音が聞こえるだけなんですよ。いや、かですねみたいな、はい、あのね、昨日の放送でもあの生涯でかって発生したのは2回だけですって言ってるからね。言ってましたね、はい、してるんですね。でも逆にそれは2回はしましたよ。それは発生したんですね。それは発生しました。あ、なんかいつもよく、はい、ポンっていうのと同じぐらいの勢いでカッカッって言ったと思うんですけど、ここだっていうのがねあったと思うんですよね。あ、それは発生です。発生、そうなんです。僕はよくというか同卓して聞いてたのはそのなんかもうはぁみたいな、なんかもうすべての息を出すみたいな行為なんですよ。もう絞り出してるっていう感じなんですね。なんでつもって絶対もう絶対高い演出なんですよそれ、はい、演出が入ってるってことですね。ここで来たかみたいな。あのちょっとどうでもいい話かもしれないけど、一応正確に言うとあれは息をバッて吐くっていうよりは、うん、本当はねうらっしゃーって騒ぎたいんだけど、公式戦だから騒いじゃいけないから、はい、それをぐっとこらえた結果漏れちゃったやつが出てなるほど、かの真相まで教えていただいて。それは分かんない。それ今まで出したことない情報ですよねきっと。うおらーがもう勘になったってことですもんね。そうなんですよ、はい、すごいスタッフの皆さんがちょっとすっごい無茶ぶり来てたんですけど、はい、ちょっと一回練習してみますって来てますけど、どうしますか顔できないって言ってんのに。あれだからあれだと思うんですよ、そのなんかなんていうのかな、もう感情が出てるだけなんですよね、魂のなんか叫びみたいなのが、うん、本当に吐息で出てるだけなんで、あれ真似する真似しないっていう多分やつじゃないですよ、ジャンルじゃない。ならばその魂を込めてる大悟選手のこの勘みたいなやつが今後ね見れたらいいなと。そうですね。でもなんか分かんないけど、感情入るタイプなんですか。感情はでも入りますよ、入るタイプだと思います。すごい近藤さんが積もったみたいなかみたいなやつと同じぐらいの。あ、僕ねこれ自分だと全然気づかなかったんですけど、その近藤さんがそのやっしゃーって言いたくなるような時って僕ってそのなんかねずっと触ってるんですよね。はい、その触ってます。はい、そう、あ、なんかね、にぎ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 、はいはい、そう、なんかこれ来いって思ってるのが来た時の感触が、こうなんていうんですかね、気持ちよすぎて手がね、なんかちょっとね離れないんですよなかなか。あるある。あれも、うん、あれもだって別にやろうと思ってやってるわけじゃないんで。カーと一緒ですね。カーと一緒です。じゃあというかなんかいきなりイムリーグ出てカーって発生してたら笑うでしょ多分周りの3人がこいつ完全引き継いできちゃったなみたいなね。勝って言い出したなって なるんで、はいはい、じゃあ近藤さんの勝っていうのの、はい、まあ、その引き継ぐじゃないですけど、大吾さんはにぎにぎがもしかしたら入るかもしれないですね。そうです、ね、来た大ちゃんのにぎにぎみたいな感じで出るかもしれないんで、出るかもしれないです本当に嬉しい時は、はい、そこをじゃあ皆さん見ていただければと、勝、はい、は引き継げないという結論に至りましたと。はい、ありがとうございます。続きましてですね、奥さんの作るご飯で一番好きなものは何ですか。ああ、これカレーですね。おお、はい、カレーが一番好きと。はい、シーフードカレーです。あ、それは近藤新監督あるいはフェニックスの皆さんも、はい、ぜひ食べてもらいたい、おうちに招待したいとかも。そうですね、まあ、食べてもらいたいですね。あれはめちゃくちゃ美味しいんで、はい、と言ってますけども、食べてみたいです。あ、じゃあ僕もすみません、はい、一緒に行かせていただいて。はい、じゃあ今度よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。というわけでシーフードカレーということとなります。はい、セガサミーといえばですね、ゲームやパチンコパチスロの会社ですが、入団前はどんなイメージを持たれていましたかと。そうですね、まあどっちのイメージも、まあゲームもそうですし、うん、まあスロットとかそういうイメージ、まあその通りですね。そのマージャンのイメージっていうのもやっぱ最近すごくついてきてる、はい、そうですね、と思うんですけども、まあ、はい、ここ最近はねやっぱ MJ とかもそうですし、うん、まあ M リーグのこのフェニックスもそうですし、はい、どういうイメージ、はい、うーん、僕今はやってないんですけど結構前はスロット結構やってたので、はい、そのイメージが一番強いですかね。ゲームだったりっていうそういうイメージの中で、はい、まあ、マージャンが入ってきたってことですね。あんまりやんないんで、うん、どっちかっていうとスロットのイメージですかね。あ、そうなんですね、はい、じゃあ今後またそのパチンコスロットの方もやっていく可能性もあると。まあそうですね、
はい、あるかもしれないです。まだちょっと無茶振り対応が弱いっすね。そこも随時強化していけたらなと、はい、思ってます。はい、わかりました。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、といったわけですね、たくさんの質問が来ていたんですけども、最後の方は本当に皆様から、ファンの皆様からいただいた質問でした。改めて皆さんありがとうございました。ありがとうございました。さあ、それではですね、そろそろお時間となりましたので、セガサミーフェニックス大吾博選手の入団会見はこちらで終了させていただきます。また本日ですね、使用したユニフォームにつきましては、大吾選手そして近藤新監督のサインを入れて、セガサミーフェニックスのツイッターでプレゼントキャンペーンを実施させていただきます。皆さんのご応募ぜひどしどしお待ちしております。よろしくお願いします。さあ、それではですね、最後に大吾選手近藤新監督から一言ずついただいてもよろしいでしょうか。まずは大吾さんから。はい、ですね、ご視聴ありがとうございました。そうですね、これから M リーグでこう皆さんの期待に応えられるよう、精一杯頑張っていきますので、何卒応援よろしくお願いいたします。今日はありがとうございました。さあ、続きまして近藤新監督、よろしくお願いします。はい、皆さんいつも本当にありがとうございます。セガサミーフェニックスは、来シーズンから新体制となります。新しいフェニックスも、ぜひ皆さんに楽しんでいただければと思っております。よろしくお願いいたします。じゃあ、すいません、お二人ともお立ちいただいて、はい、お二人固い握手をしていただければと思います。握手、はい、なんか来たぞ。すいません、すいません。いや、握手したかったな。はい、すいません、改めまして、はい、お二人の握手です。皆さん、こちらもシャッターチャンスなんで、5、4、ありがとうございます。ありがとうございます。なんだ。はい、ありがとうございます。こちら、そのまま立っていただいて、最後ご挨拶できたらいいかなと思ってます。はい、近藤新監督そして大吾選手ありがとうございました。セガサミフェニックス大吾博選手の入団会見は以上で終了とさせていただきます。最後までご覧いただきありがとうございました。そして今後のセガサミフェニックスの大躍進にご期待ください。本日は誠にありがとうございました。